9ということでね、さあインゲンにねアングルを貼りましょうということでね、アングルを立てましたね。毎回毎回ねこのアングルを立てるのが遅くなるわけですけどね、はいはい、まあしょうがないですけどもね。よいしょ、よこれさ、よいしょ、うまくかまんない。よこらせ。22で。かまんな。かむか。これがね22なんですよね。対してこれが19だから入らなければ22を買ってくるしかないんですけどね。よっからんぜ、重てえなこれ、入らんか、入らねえな、ギリギリ入らねえな、飛んだな。22でやるしかないのか、入らないね。22でやると緩くなっちゃうんだよね。それが分かった上でやってるわけですけど、難しいところですよね。これ多分22だとゆるゆるになっちゃうんでね。19でやるしかないんですけど、よいしょ、今日は風が強くてね、入ることは入るね。よいしょ、あ、重たいなこれ。全部つなげるからあれか、しんどいのか。向こう外すか、ここで、あ、ここはもうつなげるしかないわ。ここか、入んねえじゃんかよ。よいしょ、いや、やっぱ難しいな、届かないもんね。
ダメだな。やっぱ22買っていくしかないな。はい、あ。よいしょ。ちゅうことで、この作業はここまでですな。はいはい。うまくいきませんな。まあそんなもんです、農業っていうのはね。さあ、風が強いですね。遠藤くんはどうですか？だいぶもうね、後半に入ってきましたね。パンパンですね。ちょいと厳しい感じですな。今日が5月の9、5月の末まではいけるかな。あとどうですか、あんまり取ってないからね。この辺がもう後半が適期ですかね。でもこれ取ってやんないとね、明日出荷でね、結構厳しいですね。5月末まで持たせたんですけどね。その後こう、ね、6月にね、このインゲンが取れればもう一回もあの巻き直しをしないとダメですね。このマルチのバタつきがね、やっぱり一つ大きな課題なんですね。これがね、マルチがバタつくとね、こうやって、出てきてもね、擦れてそれでこうダメになるんですよね。ただオーガニック栽培だから穴を大きくしたくないわけですよね。だけど結局触れるてね、こうやってバタつくって擦れるとね、ちぎれてっちゃうんですよね。はい。なのでこうやってあの芽が出てきてもね、ダメなんですよね。このだからマルチっていうのは草を押さえにはとてもいいんですけど、風には弱いんですよ。この風に対してのこのあのあれっていうのがマルチの最大の弱さなんですよね。ああいう風にこうたるむでしょ。なのでオーガニック国栽培もそうだし、耐熱マルチもそうなんですけど、この風に対してのこのバタつきをどうするのかっていうのがマルチの最大の問題でしてね、これをねしっかり対策を考えていかないと難しいんですね。はい、ということで買い物に行ってきます。